竹内稲荷神社、伏見稲荷大社を模していると思われるので、高台地に渡ってお宮があります。ただ一つ一つのお社は、保ってるものもあれば、ちょっとやばいものありますね。特に一番手前のお社ですらちょっと崩れかかっていったりして、ここもちょっと危険ですね。こういう社が、ね、だんだん増えてきてはいるんですね。実はこの竹政神、竹政大名神の、ま、中間に何かあったと思うんですけど、なくなってますね。落ち葉を吐く人がいるんですけどね。ここは社がなくなりましたね。昔はあの商売繁盛ですごく稲荷神社が栄えた時期があって、吉田さんも結構この力入れてたと思うんですけどね。奥の院ですね。はい、じゃあ行って。